はい、どうも、白熊先生です。今日のヤバいニュースはですね、障害者いじめの件をですね、インタビューで自慢して大炎上した小山田圭吾さんをですね、ずっと批判していたですね、芸人のカンニング竹山さんが、過去にですね、若手芸人の方にですね、自分の尿だったりとか、歯のクソをですね、食べさせていたことが分かったということに関するニュースとなっております。はい。これ何かというとですね、まあ、小山田圭吾さんといえばですね、過去にですね、凄惨なですね、障害者の方に対するいじめをですね、インタビューで、まあ、自慢していたということがですね、まあ、東京五輪のですね、音楽を担当することをきっかけになったことによって再燃してですね、そして最終的にですね、現在ですね、そのね、辞任するという形になりましたよね。でですね、その件に関してカンニング竹山さんはですね、ずっといろんな番組でですね、小山田さんに対する強い批判をですね、言っていたんですね。でなんですけど、実はですね、このね、カンニング竹山さんも14年前にですね、いわゆるその後輩いびりと言いますか、自分の後輩に対してですね、自分のおしっこを飲ましたりとか、そういったことをしていたってことをですね、まあね、笑い話としてですね、こうラジオ番組でしていたことが分かったんですね。はい。今回の動画はですね、それの詳細、そしてですね、それに対するカンニング竹山さんの対応とはで、ね、一体何なのか、そしてですね、芸人界にもですね、こういういじめ的な乗りがですね、生まれてしまう理由とはということに関して、僕なりにいろいろと話をこうしていきたいと思います。はい。まずなんですけども、まあ、小山田さんがですね、障害者の方にしていたいじめっていうのは、例えばなんですけども、いわゆるその裸にしてぐるぐる巻きにね、なんかこう縛って、で、自分で、いわゆるその自分のことをそういうことをする行為をさせたりだったりとか、まあ、もしくはですね、排泄物ですね、こう大きい方ですね、大きい方の排泄物を食べさせたりだったりとか、まあ、そういったことをしているってことをですね、まあ、インタビューで語っていたわけじゃないですか、うん。でですね、そのことがですね、大きく世の中でですね、批判されて、まあ、東京五輪を辞任しましたよね。まあ、ただですね、小山田さんに関しては、まだまだ火は燃え広がっていてですね、いわゆる、その、バンドでね、出すはずだったアルバムが発売中止になったりだったりとか、あとはですね、小山田さんがですね、関係している曲がですね、これ NHK かなんかで使われてたみたいなんですけども、その曲がですね、取り下げになったりとか、まあ、かなりですね、まだまだこれから先広がっていきそうだなっていう雰囲気は見せてるわけなんですよね。でですね、そんな小山田さんのことをですね、ずっと批判してきたのが、カンニング竹山さんなんですよね。まあ、カンニング竹山さんといえばですね、まあ、現在はですね、芸人さんっていうよりもなんていうのかな、こう政治コメンテーターみたいなね、感じになってますよね。うん。なんかこうあんまりこうバラエティ番組大好きなんでいっぱい見るんですけど、やっぱりこうカンニング竹山さんってあんまりこうもうバラエティで見ないね、感じですもんね。どっちかっていうと、まあそのコメンテーター的な職業をやってたりとかしてるし、あとアベマ TV っていうですね、ネット番組でカンニング竹山さん冠番組やってるんですけども、まあその中でもですね、いわゆる結構こう今まで世の中にあった事件について、うん。例えばですけども、ね、毒入りカレー事件とか昔あったじゃないですか、林真須容疑者でしたっけ、まあ、いろいろあったじゃないですか、あれについてですね、追うみたいなことの内容をやったりとか、あとは竹山放送局っていうですね、オンラインサロンやってるんですけども、この中でもですね、いわゆるその政治的な内容とか結構扱ってたりとかするんですよね。まあ、だからもう、竹山さんとしては多分そっち側に行ってるっていうか、うん、まあ、そういう活動の方に完全にシフトチェンジしてるっていう感じなんでしょうね。はい。でですね、そんなね、竹山さんはですね、まあ、アッコにお任せとかそういう番組出た時にですね、いじめをしていることは絶対に許されることではない。何年経ってもだとかですね。あとはですね、うん。その、小山田さんの内容に関してですね、本当にヘドが出る内容だ。ここで話したくもないとかですね。まあ、結構その、小山田さんのことをですね、強く批判の方をね、していたんですね。まあ、ただなんですけども、まあ、最近ですね、その、竹山さんも過去にあんたも同じことしてたんじゃねえのかっていう話がですね、出てきちゃってるわけなんですね。で、これ何かっていうとですね、14年前ですかね。はい。だいたい14年前にですね、カンニング竹山さんはですね、TBS のですね、ジャンクっていうラジオ番組の方で、カンニング竹山生はダメラジオっていうですね、番組をやってらっしゃったんですね。で、これは2006年から2008年に放送していてですね、当時竹山さんはですね、30代だったんですね。はい。で、その中でですね、ある発言があるんですね。で、それは何かっていうと、2007年の9月20日の放送ですね。その中で竹山さんはですね、後輩に対するですね、まあ、ひどい、まあ、なんていうか、いじりと言いますか、いびりと言いますか、いじめと言いますか、まあ、そんな行為をしていることをですね、笑って話していたんですね。で、これ何かっていうとですね、当時ですね、その竹山さんにはですね、運転手を務めていたというですね、後輩芸人である A さんという方がいらっしゃったらしいんですね。まあ、ただこのA さんっていう方もね、ちょっとだらしない方で、そう、竹山さんの車なのにですね、車をぶつけたにもかかわらず黙っていたりだったりとか、そう、日頃からですね、竹山さんに対する愚痴とかをですね、結構周りに言っていたらしいんですね。で、竹山さんはそれを知ってしまって、そう、日頃のですね、まあ、言ってみたら、鬱憤をね、晴らすじゃないですけども、その、まあ、後輩の A さんにですね、いろんなことをしていたっていう話らしいんですよ。うん。
でですね、その中で竹山さんがどんなことを語っていたかって話なんですけども、例えばですね、俺に忠誠を誓うなら、俺の白酢を食うしかねえなと言ってですね、飲んでる席でですね、その後輩芸人さんにですね、白歯のクソを食べさせたとかですね、そういうことをね、しだしたらしいんですね。はい。で、その白酢っていうのは何かっていうと、竹山さんはですね、当時ですね、左上の歯のですね、詰め物が取れたままを放置していたためですね、物を食べるとそこにどうしてもね、食べ物が詰まっちゃうらしいんですね。そしたらですね、その溜まったやつをですね、爪楊枝でですね、ボロンとほじくり出して、それを食えみたいな感じで、で、結局10分くらいですね、押し問答してですね、要は A さんも食べたくないわけですからね、押し問答するんですけども、最終的に A さんにそれをですね、食べさせて、みんなでですね、ベロベロに酔っ払って大笑いしていた、みたいなですね、そういったことを話していたんですね。はい。でですね、うん。この竹山さんはですね、そのね、その時の A さんについて、A ももともとさ、M っ気があるやつだから、キャッキャ笑っているわけ。そっからなんかあったら、白酢を食うえっていうですね、ノリが生まれたんだよ、みたいなことを話してるんですね。で、さらに言うとですね、今度は自宅で飲んでいる時にですね、焼酎あるじゃないですか。その焼酎をですね、尿で割って飲ませたりとか、してたらしいんですね。はい。他にもですね、酒のつまみにしていたせんべいにですね、まあ、これ自分のね、まあ、これちょっとね、すごい汚いことまで本当に言いたくないんですけど、まあ、すごいね、なんていうんだろう、オブラートに包んで言うんであれば、男性の、その男性器についた、まあ、なんか汚いね。まあ、そういうカスみたいなのあるじゃないですか。ね。そういうのをせんべいにつけてこっそり食べさせたりとかですね。そういう風なことをたくさんしてたらしいんですね。尿を飲ませたりとかね。尿割り。ね。焼酎の尿割りとか。うん。でですね、竹山さんを笑いながらですね、あいつ、俺の汚いもので食べてないの、うんこくらいだよっていう風に語っていたっていうことらしいんですね。はい。ただなんですけども、じゃあね、こんなことで当時問題にならなかったのかって話なんですけども、やっぱり問題になったらしいんですよ。という何かっていうと、当時はですね、まだツイッターとかがなかったんですから、ね、大炎上するまでではなかったんですね。まあ確かに、例えばですけど、竹山さんが今現在ですよ、メディアでこんな話したら多分大炎上してとんでもないことになるじゃないですか。ただやっぱり当時はツイッターとかなかったんで、竹山さんまだ助かったんですよね。まあ、とはいえですね、この放送の直後にですね、このラジオ番組にかなりの抗議がですね、来たらしいんですね。そしてその結果何が起きたかっていうと、竹山さんはですね、その次の週でですね、謝罪しているっていうね、ことなんですね。申し訳ございませんでしたというわけで、謝罪したっていうわけなんですよ。うん。でですね、ちなみになんですけども、このことに関してですね、どうやら記者の方がですね、竹山さんの事務所にですね、話を聞いたらしいんですね。竹山さんね、小山田さんのことめちゃくちゃね、なんか批判してますけど、15年前にこんなことやってるじゃないですか。あなたもほとんど一緒なんじゃないですかと。で、そういうふうにですね、事務所側に問い合わせたらですね、竹山さんはですね、まあ言ってみたらですね、当時ですね、竹山さんっていうか、そのテレビ、その竹山の事務所ですね、事務所側なんて言ってるかっていうと、当時ですね、放送後にクレームがたくさん来たため、局側とも、協議して、自主の放送で謝罪をしており、この話は終わったことになっていましたっていうふうに言ってるんですね。はい。でですね、この件に関しては竹山さんはですね、先ほど言ったアベマ TV ネットのテレビ番組なんですけど、それでカンニング竹山の土曜ザナイトという番組をやっているので、そこで反省も踏まえて今回の件はご説明させていただいておりますみたいなね、ことを言っているっていう感じですかね。はい。まあ、だから竹山さんはすでにネット番組の中ではこのことに触れたってことなのかもしれませんね。こういうことを当時やってしまってみたいな、うん、っていうことがまあ竹山さんにありましたよというねお話ですね。はい。じゃあこっから何が見えてくるのかっていう話なんですけども、うん。まあやっぱね、僕すごい思うのが、やっぱその芸人さんの世界もですね、ある種で言うといじめが起きやすい環境っちゃ環境だと思うんですよね。では何かっていうと、結局そのいじめとの共通点は何かっていうと、絶対的な上下関係があるってことなんですよね。まあいわゆるですね、例えば学校時代を振り返ってみてほしいんですけど、やっぱりね、クラスとかでも明確なこうカースト性みたいなのありますよね、ぶっちゃけね。なんか権力が高いやつがいたりとか、全然目立ってない低いやつがいたりとかあるじゃないですか。まあ実際問題、今の時代の子供たちもね、1軍、2軍、3軍とかね、あと陰キャラって言ってですね、なんていう暗いやつのことをインキャラとか言ってバカにしたりとかしてるわけですよ。そういうですね、上下関係ってやっぱ明確にあったりするんですよね。で、結局その上下関係が何が起きるかっていうと、いわゆるそのいじめとかパワハラとかセクハラとかに起きがちなんですよね。まあ、実際世の中にあるパワハラとかセクハラっていうのも、基本的にはですよ、その立場が上な男性とか、まあ、立場が上な人がですね、下の人にやるっていうのが一般的じゃないですか。逆にね、立場的に下の人が上の人にセクハラしたり、パワハラしたり、モラハラしたりなんて、まあ、基本ないですからね、そんなのは。基本的にはですね、その立場が上の人がやるんですよ。だからこと立ち悪いんですね。で、それでいくとその芸人さんの世界っていうのはですね、僕らが思ってる以上にゴリゴリの縦社会なんですよね。縦社会めちゃくちゃ厳しいね、縦社会だったりするわけですよ。うん。で、そういう風に厳しい縦社会があると何が起きるかっていうと、必然的にですね、いじめっていうものがまあ、やっぱり生まれてしまう可能性もね、やっぱり出てきちゃうっていうことなわけですよね。うん。まあ実際問題ね、じゃあこのね、後輩の A さんが竹山さんにそういうことをされて、まあ、本当は嫌だったのかどうなのか何なのか、それに関してはわかりませんね。ただですよ、僕はこの動画で何が言いたいかっていうと、
その A さんがどう感じていたのか、ね、いびりだと思ったのか、いじめだと思ったのか、それともただのね、愛あるいじりだと思ったのか、それはわからない。それはわからないんですけども、ただやっぱり、その先輩が後輩に白素だったりとか、自分の尿を飲ませたりするっていうような状況が出来上がっちゃってるっていうですね、この事実そのものはやっぱり僕としては気持ち悪いなっていうふうに思うし、そしてそういう気持ち悪いですね、現象が起きてしまうのは、やはりですね、圧倒的なまでの上下関係が、まあ、なせる技といいますかね、なせることなんじゃないかなっていうふうに僕は思いました。うん。まあ、だから、別にその芸人さんの全てがいじめをしてるなんてことは僕は一切言いませんけど、でも芸人さん自体の人数もとんでもないわけじゃないですか、今の時代ね。本当にとんでもない何千人という数の芸人さんがいて、それが、ね、厳しい上下関係で繋がっていたりとかするんであれば、やっぱり僕ら一般人の知らないところでそういったね、こう、いじりとかそういう域を超えたようなものっていうのが行われてても、まあ、僕は不思議じゃないかなっていうふうにはすごく思ったっていう感じですかね。はい。というわけでですね、今日はこれでマスコマシンですね、ちょっとも共感してくださった方、よかったら高評価、チャンネル登録、コメントありましたらぜひよろしくお願いします。どうもありがとうございました。